今回のご依頼は竜と鳳凰がなんと2歳のお子さんの誕生日プレゼントだそうです。下地には吉兆の文字と願いが叶うと言われている龍体文字を敷き詰めます。下地ができたら上塗りして蒔絵筆で丁寧に竜と鳳凰を描いていきます。最後に角を入れる瞬間が私は好き。そして落款を押します。白龍は地球という宝物を手に持ち太陽へ向かっていきます。龍と鳳凰は水引で結ばれます。鳳凰には金泥を使いました。金の紙マットに入れて完成。喜んでくれるといいな。